Hey guys! How's it going? YouTube チャンネルフータスタイルをご覧いただきいつもありがとうございます。英会話もっとワクワクしていこうぜ。ということで今回はこれを言うだけで外国人と仲良くなれる魔法のフレーズを紹介します。僕の経験上このフレーズを使えば百発百中で仲良くなります。皆さん英語話せるようになりたい、外国人と仲良くなりたいと思った時にそもそもどうやって英語で会話を始めたらいいのかわかんねえってなりますよね。僕も去年カナダに留学した最初の頃そうでした。ただただ相手から何か聞かれるのを待つばっかり。もうこれじゃダメだと、そんな状況を打破すべく研究を重ねた末ついに見つけたこの3つのフレーズ、フータスタイル企業秘密、学校では絶対に教えてくれない外国人と仲良くなれる魔法のフレーズ、特別に大公開しちゃいます。まずは何はともあれ褒めるべし。というわけで相手を褒める表現、これは友達を作る時にも役立ちますが、女の子もしくは男の子とより親密になりたい時にも使える超重要表現。待ってました。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。しかも超簡単。最初に紹介する魔法のフレーズは You look great。 Look は見るという動詞として習いましたね。例えば見てって言いたい時は Hey look、 もしくはアリスは今ペンを見ています。言いたい時は Alice is looking at the pen。 実はこの look、見るという意味以外にも何々のように見えるという意味もあります。例えばさっきの You look great っていうのはあなたはグレートに見える、つまり今日もイケてるねという表現になります。しかもこの便利なフレーズ Great 以外にもいろいろ使える。例えば Nice という言葉を使って You look nice、 かわいい、キュートという単語を使って You look cute、cool っていう言葉を使えば You look cool、 綺麗、 beautiful を使えば You look beautiful、 最高、 amazing を使えば You look amazing、 もちろんめっちゃを意味する So をつけてもなおよし。 You look so great、 You look so cute、 oh, You look so beautiful。 この一言が相手と自分との距離をぶち壊してくれます。何はともあれ褒めるべし。Hi, Huta! Wow, you look great! Really? Thank you so much! You look great too! さあ、続いて相手との距離を無事縮められた次のテーマ、ズバリ相手に興味を持つべし。やっぱり自分に興味を持ってくれる人の方が親しみやすいですよね。さっきの You look great もその一部なんですが、次はより具体的な会話のスタート。2つ目の魔法のフレーズは What's your favorite? Favorite はお気に入りのとか一番好きなという意味の英語。 What's your favorite? あなたの一番好きな何々は何ですかという表現になります。Favorite などは何でも入れて OK。 例えば What's your favorite Japanese food? What's your favorite drink? What's your favorite movie? What's your favorite color? What's your favorite music? Or what's your favorite sport? 相手のことを知れば知るほど相手との距離が縮まっていくはず。この魔法のフレーズ、ポイントがもう一つ。ほとんどの人はこういう質問されたら質問仕返したくなりますよね。 How about you?つまり会話のキャッチボールができる。すまん、一回ボール投げちゃえば下手なりにキャッチボールできちゃうもんです。さっきも言いましたが、仲良くなるためには相手に興味を持つことが大事。So, what's your favorite Japanese food? Oh, my favorite Japanese food? I love natto so much.
favorite Japanese food is sushi. Oh, I want to eat sushi. Oh, if you want to eat sushi, I recommend sushi zanmai. Sushi zanmai? Oh, why don't we go together this weekend? Oh, I love that. Really?さあ、会話が弾んだ後、終わりよければすべてよし。そう、会話の最後の締め、別れ際の挨拶。もちろん、いろんな言い方があるんだけど、今日は僕の中で一番簡単なフレーズを紹介します。最後に紹介する3つ目の魔法のフレーズは See you soon。 また近々会おうね。こんなの言われて嬉しくない人います？そんな人はいない。僕はカナダで初めて女の子にこのフレーズを言われた時、胸のドキドキとワクワクが止まりませんでした。もちろん相手にとってただの挨拶だったのかもしれないけど、彼女の See you soon の一言は間違いなく僕のやばい英語もっと勉強したいっていう意欲をかきたててくれました。そんな魔法のフレーズ See you soon、 別に英語がぎこちなくても発音がうまくなくても身振り手振りが多くなったとしても全然大丈夫。大事なのは会えてよかったっていう気持ちを伝えることです。一期一会、全ての出会いを大事にしていこうぜ。See you soon, Alice. Yeah, see you soon. She looks amazing. さあ、というわけで今回紹介した3つのフレーズ、これだけで外国人と仲良くなれる魔法のフレーズ、何はともあれ褒めるべし、 You look great、 相手に興味を持つべし、 What's your favorite、 終わりよければ全てよし、 See you soon、 これでもう友達、いやもしかしたらそれ以上の関係になれるかもしれません。さあ今日はこの辺で終わりにしたいと思います。これを言うだけで外国人と仲良くなれる魔法のフレーズ、ワクワクできた方は高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。英会話もっとワクワクしていこうぜ。これが僕のフータスタイル。 Have a good one。